見たこともない港を見て、見たことがあるような気がしたの。ただそれだけのことなのに、その日はとてもいい日です。ただそれだけのさすらいの、ただそれだけの巡り合い、ただそれだけの人生の、ただそれだけの巡り合い、ただそれだけの巡り合い。